ちょっと早いけど。いつも遅刻したけど。いつも遅刻してるけど、今日はしてないよ。すごい。えらい。わーい。こんにちは、こんばんは。ちょっと暑いな。ごめん、落ちるかも。あ、大丈夫そう。大丈夫だった。よいしょ。はーい。こんばんは。こんばんは、こんばんは。今日はあれなんだ。ちょっと三脚もないし、光もないし、だからあれかも、暗いかな。今日はあれでしたよ。東海ラジオのイベント。2500回記念。2500回記念スペシャルみたいな。2500回も放送してくださっているという。すごいよね。10月からも継続決まりまして、3000回目指そうねっていうイベントでした。3000回すごいな、まあ、来てくださった人も多分ちょっと来てくださった人も多分いると思うけど、星投げ全て完了したよって、ありがとう。持ってるやつ多分全部入れてくれたんだね。ありがとう。継続おめでとう。そうなんですよ、イエイ。最前列最高でした。おお、よかったね。嬉しい嬉しい。あ、今現在の順位5位だって。どうなるかな。のーちゃん本気で毎日やるのって。毎日やれるかはさすがに、お仕事が1日あるお仕事とかもあるから、実際握手会明日あってできないかな多分と、あと今後のスケジュールでできない日まだあるから、ちょっと毎日は難しいから、もしかしたら1位無理かもね。でもちょっとできるときに投げてくださるとありがたいです。今日のこの後の予定は分かんない。まだ配信するか、ごめんね。なんかいきなり配信するとファンの人もさ、多分星投げるのさ、多分集めたりもしたいじゃん、困ると思うんだけど、なかなかねちょっと予定が立てられないので、ごめんね。そこだけは急にやること多いかもしれないんだけど、広い心で許していただけたらありがてえ。増やす、増えた。あ、増やした。ここの中とここの下のチョンってやつね。昨日ねピアス変える、ここだけみんなの前で変えたんだけど、無事にこっちも変えて、こっちも変えて、前はちょっともうちょっといかつかったんだけど、
清楚に、清楚なのかわかんないけど変えました。ここもハートなんだ、かわいい。そんなところ、チェーンかわいいよ、かわいいよね、チェーンしてるんだ。今日は同期のエゴユーナさんからプレゼントいただきまして、9月15日が私のねお誕生日だったんですよ。そのお誕生日でいただきました、こちらの帽子です。かわいい、なんか書いてある、かわいいでしょ、私の好きな黒色と。とてもかぶりやすい帽子をいただきました、ありがたい、本当に。自分で買った帽子ずっとつけかぶってたんだけど、すぐこれに変えました。今日ねもらってすぐ買った、かわいい。これからこれがマイ帽子ですね。すっかりヤンキーになっちまったなって、ウケる、次ヤクザになる。あ、舞台でね、かわいいっしょ。なんか書いてある、読めないけど、星なくなったので集めに行ってきます、頑張れ、応援してるよ、頑張ってね。今5位なんだ、そうだよ。帽子似合ってる、ありがとうね、本当に嬉しい。これは同期のセンスが素晴らしかったんですね、本当に。今度11周年あるね、11周年、あれ11周年公演あるよね。ほんとかっこいいっす、ありがとう、嬉しい。SK で一番好きな曲、 SK で一番好きな曲か、一番か、一番って難しいね、一番は決められないけど、何が好きかな、愛のために何をしてるとか好きかな。あんま披露する時がなくて悲しいんだけど、あとあれも好き、蹴飛ばした後で口づけも好きだし、フラフープでゴーゴーゴーとかも好き。それ好きって言うと意外だねってめっちゃ言われるんだけど、踊ったことないけど、まあなんか踊りたいって思う曲じゃない、なんていうの私は踊りたいと思わないけど、見ててめっちゃ好きって思う曲でも、聴くのも好き、あの曲は。自分が踊るとかはちょっと想像つかないかな。11周年公演ね、何やるかな、自分がやって好きと見て好きと違うのね。そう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 、自分がやる曲と見て好きはね全然違う。なんか
やるのは基本かっこいい曲とかが好きかな。見るのはかっこいい曲を見ると自分がやりたくなっちゃうからなんか普通に純粋見てて楽しいと思うのは何だろう、何かな、見てて好きなのはね、何だろう、何が好きなの、でもフラフープも好きだし、何だろうな、何が好きかな、みんな何が好き、好きな曲みたいな。なおちゃん帽子どのくらい持ってるの？めっちゃキャップ持ってる。こないだも買っちゃった、緑色の。緑色持ってないんだよね多分、探したらあるかもだけど記憶になくて緑色の買っちゃった。あ、ダークネスね、かっこいいよね。バズーカホーム、あ、いいね、好き好き。世界が泣いてるのも好き。世界が泣いてるなら振り変わったの知ってる？みんな最初ね全然違う振りだったんだけど、振りが変わったの、初めてじゃない？披露した後に振りがガラリと変わる曲って、世界が泣いているならが初めてな、私の経験上は初めてだわ。だからむしろなんか一番最初にやってたやつが貴重なのかな。世界が泣いているなら自体あんまやんないもんね、好きなんだけどな。なんで変わったの、なんでだろうね、なんで変わったんだっけな。で最初の振りがまずもう思い出せないもん、なんで変わったの、難しすぎたんだっけ、なんでだっけね、忘れちゃった。そうやったん、そうなのよ。誰かの耳ね、いいよね。あれも好きだったな、消せない炎とか戻ってて楽しい。 MV に歌もダンスもない、あー世界が泣いてるの確かにないわ。なんかすごいね、メッセージ性のある系の MV だっけね。なおちゃん、え、なおちゃんだよ、あの MV 好きよ。見たことないかも私あの MV。 ん、こんばんは。推し飯はなおちゃんにハマりすぎてる。本当？嬉しい。あの MV の笑顔が好き。あれか、世界が泣いてるな、私笑ってたんだ笑ってたんだとか言って、あ、全然覚えてないな。なおちゃん今日の握手会不参加だったんだね。今日は SK のさっき、あのさっきまでイベントがあって、東海ラジオのだからほとんどのメンバーというか選抜メンバーかは今日 AKB の握手会出てないかな。明日行くよ。エゴスとしてはいつも嫉妬させられ、されられましたお示しか、確かに二手に分かれるよね。でもあんまあれなんだよね、なんか握手会とかでもまあユーナのファンが来ないっていうのもあるけど、あんまなんか言われんかったな、嫉妬するみたいな、あんま言われんかった、あるかなと思ったんだけど、案外あっち、あ、なんかありがとうの方が多かったね。だからそれは意外やった、ありがとうなんだと思って。そう、ありがとうが多かった。わかんないよ、もしかしたら私の知らないとこで多分嫉妬してる方も多かったかもしれないけど、まあ、同期だからそんなないのかな。私の握手会に善悪とか来てくださったユーナのファンの方は、うん、そんな感じやったな。どうなんだろうね。あ、もっとやれと思ってた。ね、あれやね。なんか
まあね、DMM の配信もあるからね、そんなになんかあれだけど。メガネ姿も綺麗で美しく可愛いです。ありがとう。あんまりメガネかけたことないんだ、実は。だってね、なんかさ、マスクもしたりするんだけど、この時期なんか疲れちゃうなと思って、マスク。しかもね、このピアス開けたばっかで、もしピアスしてるのを忘れて、この新しく開けたところ、裏引っ掛けたらめちゃくちゃ痛いだろうなと思って、怖いからちょっと変えました、メガネ。昨日は配信終わってから楽しく飲めましたか？そう、昨日ね、お酒飲んで、みんなとお酒飲んだろうと飲みたいなと思ってさ、持ってきたんだけど、バーンされて、ルール忘れててさ、お酒飲んじゃダメっていう。その後楽しませていただきました。そう、お酒ダメだった。まあ仕方ないよね、ルールだし。まあね、危ないからな。梅酒裏霞にしか、あ、裏霞？裏霞の日本酒で作った梅酒が美味しいんだけど、宮城県で売ってるんだけど、多分通販でも買えると思うよ。なんか踊った後だからかな、髪の毛がさ、もう髪の毛やり直してないからめっちゃボッサボサ。通販で売ってるって書いてあった。通販で売ってるって。乙女先終わっちゃうのね、悲しいね。楽しかったんだけどね。メガネをあげる音好き、わかる。これカチャって今なんない、あんまなんないけど、カチャっていう音だよね、いいよね。4位まで54,347。ひえ、大変だ。この間、あ、丸顔と丸眼鏡かわいそう。丸眼鏡丸いよね、本当に。この肉をそぎ落としたところで輪郭はもう丸いんだよな、悲しい。めちゃくちゃ他の人の丸顔は可愛いと思うんだけどさ、もうちょっとなんか自分はもうちょっと、でも丸顔はね、可愛いんだけどさ、ちょっと可愛いに重きを置いていない私にとったらちょっと嫌だな。シャープになりたいよね。そうなんだよ、スンってしたよね、スンって。なんかそっちの方がさ、スンってしてる人の方がさ、なんかあれじゃない、大人っぽいよね、めちゃくちゃ。まあ大人っぽくなりたいっていうわけでもないが、なんかいいよね。丸いんだ。最近タピオカ飲んだ？飲んだ、まさに今日東海ラジオのイベントしてたらね、みつきちボーイっていうプロデューサーがね、いるんだけど、差し入れてくれました。黒糖ミルクティー飲んだんだけど、めちゃくちゃ美味しかった。久しぶりにタピオカ飲んだんだけど、差し入れじゃないとあんま飲まないんだけど、久々に飲んで、黒糖ミルクティー、黒糖ミルクティーだっけ、めちゃくちゃ美味しかった。黒糖ってやっぱ美味しいよね。黒糖と もういいわ
普通のさタピオカじゃないミルクティーでもさ黒糖の味って美味しいもんね。黒糖のかき氷食べた。マジそんなんの？すごいね、かき氷の黒糖なんてあるんや。食べてみたい。かき氷もさ去年とかかな、去年とその前か分かんないんだけどさ、メンバーがさかき氷食べたいって言ってさ、よくさ収録と収録の合間に行ってたりさ、収録終わりに行ってたりとか、なんかかき氷食べにめっちゃ行ってたイメージなんだけど、今年聞かなかったな、かき氷食べたいって。もう夏終わってたわ。あ、今年メンバーからかき氷食べたいとか、かき氷食べたとかっていう話聞いてないわ一回も。あれ夏終わったよね、終わったよね、あれ今から違うね、夏終わったもんね。やば、みんなもう今タピオカ派なんかな、私の知らないとこでみんな食べてんかな、私が聞かないだけで。わ、かき氷あんま食べなかったんかな。かき氷は夏聞かなかったな、やっぱ聞かなかったんかな、みんなもう違うんやね、やっぱタピオカなんやね今はもう。流行ってすごい、すごいよね。もしスキーカフェだったらタピオカ売ってたかもね。メンバー大好きだもん、誰か発案してそう、タピオカ。夏はガリガリ君が一番です。美味しいよね。この間買うか悩んで買わなかったんだけど、抹茶ティラミスの味のタピオカじゃないわ、もうごめん、ほんとタピオカ一番忘れて、かきじゃーん、ガリガリ君が売ってた。抹茶のガリガリ君かと思って、抹茶好きなんだけど買うか悩んで買わなかったんだよね。美味しそうだよね、抹茶のかき氷みたいになるのかな、買ってみようかな。あ、やべやべ、コメントが流れてちゃう。ガリガリ君はソーダに限る、美味しいよね。ガリガリ君のソーダって私ね、デビューしたの遅かったな。田舎にはこんにゃくタピオカしか、あ、やっぱ Wi-Fi 繋いでないわ。ギガ大丈夫って今来て、ギガ大丈夫って来たのかな、わかんない、私が読み間違えたかもしれないけど、やばい、ちょつなぐ、やばいやばい、待って、今からあの Wi-Fi つなぐんで、ちょっと待っててね、ごめんよ、そのままで待ってて。お待たせしました、えいよ、ただいま、ただいま、おかえり、戻ってきた、 Wi-Fi もうつながった、危ない、ありがとう、いつも忘れちゃう、 Wi-Fi 大事な。もうさ速度制限かかるの早すぎて、もう多分今もう10回はもうあれした、解除のやつしちゃった、怖っ。Wi-Fi 持ってんだからさ、 Wi-Fi つなげばいいのにさ、忘れちゃうね、いつもな、しかもなんなら Wi-Fi もお家に置いてきちゃったし、10回もなのかな、みんなしない、そんなに。何ギガなの、もっと上のに契約する、いや一番最マジ一番上、
そもそも制限にならないんだ。あれのね、使いすぎなんだ。じゃあやっぱり動画とか見ちゃうからだ。Wi-Fi ね、使ってこう、本当に。やっぱりね、携帯代だけでもね、高いしね。節約するわ。ほんと。なおちゃん、何の動画見てるの？変な毛がいる。動画はね、なんかおすすめに出てきたやつ、適当に見る。なんかこれといってこれ見ますみたいなあんまないかな。え、なの？ちょっと髪の毛を直す気力はないや。俺も Wi-Fi つなぎ忘れてた。マジ気をつけた方がいいよ。すぐだよ、すぐ一瞬。なおちゃんの大ファンです。ありがてえ。ありがたい、本当にありがとう。この配信何時までやる？多分もう終わる。なんていうの？そのバンとは終わんないけど、多分1時間くらいやろうかなと思ってたから、そんぐらいかな。お腹すいた、すくよね、この時間ね。なおちゃん晩ご飯何？あ、そっちをなおちゃんは、福祉なおちゃんはなおちゃんやで。晩ご飯でも分かんないや、まだ。なおちゃんのサックスセルマ？そう、セルマ。あーもだし、セルマも使っ、前はセルマ使ってて、今はキャノンボール。危ない、出ないとこだった。キャノンボール使ってます。かっこいいよ、キャノンボール。漢字間違いに厳しいなおちゃん。全然厳しくないよ。とりあえずなんか言っといた方がいいかなと思って言ったけど、気にしない、何でもいい。なおって読めれば別に。なんか学校とかでもさ、なおのおってわって、おしょうさんのおってわって、和菓子のわーって書くからさ、よくあのなわちゃんって呼ばれること多かったの。古畑、初めてのあれかな、学校、初めての学校じゃない、初めての先生とかさ、初めて小1とか中1とか名前とか確認するやん。次絶対古畑なわさんって言われてたから、全然その時ははーいって普通に返事してたぐらい、特に別にいい。そう、なわちゃん、ファンの人からなわちゃんって言われるのはちょっとあれだけど、いや、なおちゃんって呼んでよってなるけどね。まあ先生は別に最初ぐらい間違えるよねみたいな、待って読むよねみたいな。わ、雨降ってるかな、もしかして。雨だね、雨の音する。気をつけてね、みんな。なん、洗濯入れなきゃか。かわいい、洗濯入れなきゃ。洗濯入れなな。危ないね。濡れちゃうから、せっかく、あれだよね、せっかく干した時にさ、限って、雨降られんの。ほんと。まあ、限ってっていうか、朝さ、干すやん。干してさ、まあ、外出するわけじゃん。そのお昼とかに降った時悲しいよね。はっつって、せっかく洗ったのにみたいな、もう一回取り込んで洗ってはぁみたいな、なるよね。あるある。やっぱそうなんだね。今日洗濯干してるわ。濡れたな。台風注意っす。分かってるのに取り
あー言っちゃった、分かってるように取り込めないもどかしさ、それな。すごい、なんか見ない間にさ、あの下にいるみんなが見てくれてる人たちのアイコンっていうの、人形がいろんなの増えたね。なんか初めはなんかすごい大きいポンっていうなんかいたりとかだったけど、なんかどんどんね面白いのがいっぱい増えてるね。かわいいわこれは、にぎやかになって、なおちゃんもいっぱいいるし素敵やな。アバターね、アバター、アバター、私なんて言った、アイコンか、違うね、アバターやな、アバターね、嬉しい、私の使ってくれて。メガネ男子、女子や、女子だよ。寒くなってきたな。今ね25度にしてるんだよね、25度のせいかな、寒いのは。25度寒くないとか、確かに寒いよね。なんかさっき暑かったからさ、とりあえずつけようと思ったら25度で設定が、あげるか、ちょっと待ってね、むしろ24度だったわ、ビビる、それ寒いわ、27度にしてきやした。よいしょ。女友達がなおちゃんに恋して辛いって言ってました、かわいい。そう、こんな恋してもらえる対象じゃないよ、ありがとう、嬉しいよ本当に。なんかでもかっこいいって言われた時にどう対応していいかまだわかんない、なんか言われなさすぎてわかんないんだよね。可愛いとかだったらまだその可愛い可愛い、あの時は別に可愛くなかったけど、可愛い時代の私がねいろいろ返しとかをさ学んでったけど、まだかっこいいって言われる期間短いから、どう、なんか普通に言われて照れちゃうっていうか、もう気の使えることはまだ言えない、普通に照れちゃって。かわいい時代笑う。爪何もしてない、何もしてないよ今は。なんかね、ずっとやってたんだけどネイル、めっちゃボロボロになったっていうか、まあさ熱とか当てるからさ薄くなっていっちゃうんだよねだんだん。でなんか今休憩中してる。しかもネイルやるとさ睡眠時間削るからさ、今は寝るのに徹しようと思ってやってないな最近。っていうのとネイルキット持ってんだけど、それがもうジェルがなく、ジェルっていうなんか爪に塗る液があるんだけど、それがねもうなくなっちゃって、ちょっと通販するのめんどくさくて買ってないから、まあいっかみたいな、休憩がてらみたいな感じ。ね、全部自分でしてたん？そうだよ、ずっと自分でしてた。パーツとかも買って、そういうなんか好きなんだよねそういうの、めちゃくちゃ。
大体 DIY なのね。DIY。アロンアルファ塗った爪は治ったんです。よく覚えてるね。一回爪が割れて、ここの、ほんと、半分はちょっと言い過ぎかもだけど、3分の1ぐらいまでかな。割れちゃって、それ剥がしたら相当痛いだろうなと思って、そこの面積を。だから、アロンアルファでしばらくくっつけてた。なんかトレーナーさんが、トレーナーさん怪我した時とかのためとかにトレーナーさんがいるんだけど、そのトレーナーさんに、なおちゃん爪はアロンアルファでくっつけちゃダメだよって言われて、私そのトレーナーさんに言ってないの、アロンアルファ爪でくっつけたこと。なんで知ってんの、なんで、なんで知ってるのって言ったら、アーヤが教えてくれたって言って彩香がさ、私のモバイル、私モバイルメールにさ、そのことをファンの方に言ったのよ。モバイルメールでみんなにアロンアルファでくっつけてやったぜみたいな感じで言ったらさ、彩香が私のなんだっけモバメ撮ってるから、それ見てトレーナーさんに言ったんだろうね、アロンアルファでくっつけていいんですかみたいな、わかんないけどダメだ。びっくりした。もうちょっとなんか語彙力とコミュニケーション能力持ちたいよね。人と喋るのも好きなんだけどね。雨やんだかな、降ってるかな。めっちゃ空が青い。降ってる？降ってるか。降ってるね。サングラス？違うよ。メガネだよ。どの入ってないメガネ。本人がいるやん。あやか？あやか？あやかいんの？どこに、どこにいる？あやか。あれ。何言ってた？あやでやってんのかな。どこにいる？コメントしてた？彩香？彩香コメントしてよ。あはっ、ケルいた。あ、どっか行っちゃった。あれ？あれ？いたんだけど、あれ？どっか行っちゃった。あれ？あ、行っちゃった。どっか行っちゃった。一瞬、一瞬わか、あれ、一瞬、一瞬わかったんだけど、どっか行っちゃった。ずっと見てます。昨日も見てました。あれ、これ彩香じゃん。あ、ウケる。短髪なの短いなんでそんな髪の毛短いの。それしか持ってないの、アイコン。アイコンじゃない、なんだっけあれ、さっきみんなに教えてもらったんだけどな、忘れちゃった。アイテムじゃなくてアイコンじゃなくてアバターすごいコメント欄がアバターアバターアバターって。
げる。ありがとう。恥ずかしいな。今夜は晩酌するの？今日はね、明日握手会だからしないよん。握手会の前日はしないようにしないかな。大田の彩香さんとは？大田の彩香さん今日あれじゃん、急遽出なくなったメンバーがいたから急遽東海ラジオのイベント出てすぐ横浜に向かい握手会がするというすんごいハードスケジュールをこなしてます。偉いです。素晴らしい。笑顔で横浜に旅立ちました。お疲れ様でしたつって。かわいいな。そう、イベントの後にだったね。イベント後に太田ね、太田さん、ほんと朝も集合早かったんだけどね、ちゃんと覚えて綾メロさんです。プロだなって。偉いよね。なんかほんともう今のにもうアンダーとかほんと感動してしまう。学校じゃないわ、学校なんで学校が出てきたんだろう。あの公園のアンダーポジとかさ覚えるじゃん。やっぱりほんとすごいなと思うんだよね。急遽の子とかもいるじゃん、急遽出ますよみたいなさ、ほんとほんとにすごい。なんか学校行ってる間に電話とか来て今日出れるみたいな、でもポジション新しくてみたいな、その行く電車の時間で覚えて本番までに覚えるみたいな、リハーサルやらずにぶっつけ本番の子もいるし、でも本当にすごいなと思う。なんか私には本当に何年経とうができない、わかんないけど鍛えられたらできるかもだけど、でも私の能力的に絶対できない。マジですごいと本当尊敬する。なんだろうね。でもなんかそういう子たちに聞くとさ、大体もうどこ行ったらどの振りやるかもう分かりますみたいな、ここのポジション立ち位置表を見ただけでどの振りをやるか分かりますみたいなっていう子もいるし、うちの同期もそうやったな。うちの同期が言ってたのかな、そうやって立ち位置表を見ただけでどの振りをやればいいか分かるみたいな。かっけーと思って すごすぎる。本当に無理だもんな。だって私は今になってもできないもん。そういうの後輩の中に混じって振り入れ、なんかフリーで希望とか出せるんだけど、いつも後輩の中に混じってやってる覚えられないからいつもみんなより早く来て覚えて、早く来てっていうか自分のせいなんだけどね、できないから。ほんとすごいよな。なおちゃんもしかして衰え？ちげえや。衰えかな？衰えのせいにできるか。なおちゃんは熟成タイプやから。いいね、いいこと言うね。熟成だ、そうだね。かおたんみたい。でもかおりさんがいるとね。
4位か。お、あ、でも3位までまた程遠い道のりだね。これ1、10、100、1000、1万、10万、100万だって。はあ、すごいよ。ありがとう、嬉しい。な、多分100まあ、目によらないと。まあそうだよね、コツコツやんないとさ。そうだね。こうやっていただけたらありがたい。いつでも待ってます。仕事終わってきた。ほんまやん、生誕いつなん？生誕はね、10月じゃないかな、多分。待ってる。あ、スマホ充電しなきゃ。充電して充電しなしな。
生誕祭当たれば美味しい。美味しい。美味しい。福井のコンサート行くか悩んでる。ああ。私この。福井かな。楽しみ、福井ってなんか美味しいし、美味しいらしいよ。12月だったね、多分、確か。12月20、クリスマス近かったよね、22だっけ。3？福井はカニなの。カニ飲んだ。イエーイ、カニ大好き。お、カニか。私さ、チリさんとスズランさんとさ、カニ一緒に食べに行こうみたいな約束してたんだけどさ、どっかなんだって。はず。ランランの家に泊まったりしてるの。そうなんですよ。マジ羨ましい。鶏のしゃぶしゃぶ美味しいよね。食べたことないかも、記憶あるのか。しゃぶしゃぶ？お鍋に入れるかさ、私お肉って今は食べれるんだけど、苦手だったんだよな。あれ何なんだろうね。しゃぶしゃぶが苦手みたいな。今は好きになった。楽しみだね。カニを食べると無く、みんな無口になるよ。そうなの？そういう決まりがあるの？あと5分？あと5分で7時かな。ん？ 7 時。あれ？私何時から始めたっけ？ 5 時から始めた？あれ？何時から始めたっけ？あれ？今6時？あれ？ 6 時から始めた？今。あれ？ 5 時から始めたのか。あ、ま、ああ、そうかい。そう、そうかいとか言って。5時から始めたんだ。あ、まだ6時なんだ。こんなに眠たいのは朝早かったからかな。ね、全然7時から、7時だと思ってた。
ナーカラーはもうしないの？カラーしても。もう一回したいんだけど、髪を伸ばすのもちょっとなあみたいな。明日の握手会の衣装は、そうなんだよね、握手会の服がなくそうだ。でも上はあんまなんか好きっぽいのなかったから買わなかったんだ、もったいないし。服はネットで買うの？そう、洋服はね、だいたいネットなんかフラーって見に行ってめっちゃ可愛いって思ったら買うし、それってあやっぱない日に何か服を買う気持ちになれないんだよね。基本服あんまり、お洋服はあんまりなんかあれかも、パパパって買えない。生誕祭が終わってからにしようかなって思って、生誕祭終わって分かんない、でも分かんない、いつ着るか、ちょっと着ないかもしれないし着るかもしれないし、どうしよう、反省だもんね。最近はもうシンプルなものが好きかな、秋は。今何時？6時。本当だ、ちょうど6時だ。6時ですね。じゃあ、あ、マルコ始まったって、マルちゃん始まったって、みんなマルちゃん見よう。マルちゃんはね、優しい気持ちになれるからね。みんなマルちゃん見て。今オープニング？マルちゃん それでは、雨も降っていますので、皆さん気をつけてください。明日も、ということで、ありがとう。みんなと楽しめました。幸せだったぜ。じゃあね、バイバーイ。ありがとう。楽しかったよ。